さーて、今日もいろんな電車を連結させて遊んでみるぞ。どんな電車をくっつけられるのかな。早速見に行ってみようか。なるほどなるほど。この中から連結させる電車を選ぶ感じだね。最初の電車か。何にしようかな。やっぱり最初ははやぶさにしよう。次は中間車両か。小町の中間車両つけてみようかな。すごいな。何でもつけれるじゃんこれ。そしたらこの辺でそろそろ連結させてみようかな。連結はは。よーし、うまくいったぞ。そしたら次はドクターイエローのをくっつけてみようかな。よーし、これでいいぞ。これって新幹線に電車でも連結できるのかな。連結ほー、できたぞ。っていうかこれって新幹線と同じスピードで走れるのかな。よーし、じゃあドクターイエローに引っ張ってもらおうっと。連結はい、完成。できた。よーし、じゃあ早速走らせてみようか。ゴおー、すごいな。ちゃんと新幹線と電車が連結して走ってるじゃん。だいぶカラフルな感じになったね。いやー、かっこよかったな。ちょっと僕も何か繋いで走りたくなっちゃったな。そうだ。客車を繋いで走ってみよう。よーし、じゃあ早速何個ぐらい引っ張れるかな。まだいけるぞ。よーし、頑張って引っ張るぞ。いやー、これはなかなか重たいな。ちょっとこのまま僕ごと誰か引っ張ってくれる人いないかな。ー、見え方が変わると楽しいね。いないみたいだね。じゃあみんな最後まで動画を見てくれてありがとね。ここの丸を押してチャンネル登録とグッド評価もよろしくね。いや、これはさすがにちょっと重たいわ。客車置いてこようっと。